ちょっと無理。今回は三国志14パワーアップキット実況していきたいと思います。前回は海底、兼用と攻略して孫策軍をさらに削ったところまで。いい感じに削れているようで。兵数がさほど減ってない恐ろしさ。まだ40万近いとはね。もう少し削っていかないとダメだな。曹操軍と同数くらいまでが今の目標だから。そこまで削ると西側だけになりそうな予感。それもそれでも面白そうじゃない。益州の僻地に追い込まれて争う孫策軍と曹操軍の構図だな。曹操軍は、そこまで変わらず。ちなみにあの半分近くは長安と函谷関に詰め込まれているよ。その兵を益州に送ればいいだろと言いたいけど、それができないからこそ今の苦境があるわけで。なんとも言えない状況だな。予定的には建安、南海と南側から孫策軍に圧力を加えていこうかと思っているよ。露光、西宗あたりを前線にしてだな。そうだね、そこあたりを固めつつ沿岸部を進む感じかな。ちなみに曹操軍の深夜攻撃は成功しないよ。無駄に巨匠に攻めるのをやめればいいのに。攻略できるはずがないのにね。曹操軍が深夜を攻めるので、間接的に支援しようかと思うよ。歩を取ればいい感じに攻略できるんじゃないかと思って。そして、歩を占領したのになぜか引き上げる曹操軍。後順はダメかな。官名に迎撃されたか。なんで引き上げたか理由を知りたいよ。建安攻めのためにダット野郎組を移動させたら攻めてきたので。再度戻して防衛していくよ。これはチャンスだな。ノルマ達成のために頑張ろうじゃない。誰かがやってくれるはず。調子が走り出す。なんとかなると思うくらいの質だけど。オレンジとか狙いどころだぞ。さすがに女性には仕掛けない紳士ばかりかな。捕まえはするけどな。関羽がやりやがった。孫露飯とはまた女性を討ち取ったら支持者が減るぞ。ここでヒゲが慈愛を見せるかどうかだね。さあ楽しませてちょうだい。打ち合っていく。手加減発動かな。最後の最後で遠思いにやってしまえば早かったのに。技術とかそういう問題ではないと思う。打ち取らなかった。最近打ち取り率が下がっていて嬉しいよ。打ち取ると指導の意味がなくなるからな。皆の命、この劉備が預かる。調子が無双してるけど戦果を上げない。頑張ってはいるんだけどね。軽動衛を捕まえろや。許さないわ。孫露飯は捕まえた。あんまり嬉しくないよ。ここからは殲滅戦かな。とにかく一人でも打ち取る勢いで攻撃してもらうよ。何も見えん。結構な勢いで爆破しているね。一騎打ちは起きないけどな。調子なんて囲まれながら戦っていたのに。一騎打ちは嫌になっちゃったかな。撃破まくりだな。もう終わりかと思ってたら王朝が仕掛けられた。投石台を破壊しに行かせたらひどい目に遭ってるじゃない。なんとかなる数字ではある。運次第かな。いいぞ、相手をしてやろう。大将同士で勝負だ。当然打ち合っていく。これは負けたね。さすがに厳しいか。ボロ負けだった。戦闘要員じゃないとこんなものという感じだね。打ち死にや捕獲がなかったからよしとせねば。強運が仕掛けていった。前回から勢いに乗っているね。やればできるこう。たまに空回りするけどね。我が槍さばき、遠くと目に焼き付けよ。立ちふさがる者は斬る。また打ち合っていく。一撃で仕留めてくれてもいいのに。打ち
一人警戒かな。普通に撃ち合ってもやってしまうときはやってしまうから。それもそうか。撃ち取り話、指導ができる嬉しさだね。まだ来てる。もう終わり際なのに。引き上げるかと思ったら攻めてくるし。ソジュは逃げ帰ったのに。何の差なのか。本当にね。落葉に捕まってるのは一生監禁しておくから。名品をもらえないなら返さないよ。まさか。ソンロハンは普通に投与成功。カンウの嫁にでもしてあげようか。指導したのを嫁にするのは人徳かもな。そう思うよね。飽きずにまた攻めてきたんだけど。何事もなく迎撃して終わったよ。なかなか指導ができない厳しさよ。このまま殲滅して、次はどうしようかな。そろそろ攻めたいお年頃だよな。やられっぱなしは腹が立つしね。これを片付けたら動き出すかな。と思ってたらまた高架から部隊が出陣したし。いい加減本気で攻めてきてほしいよ。とここで芝生が来た。もう芝居親子で年一つ守れそうだよ。劉備の息子二人目も来たし、さすがに二人でおしまい。なんだか攻略できそうな深夜攻め。深夜を支援する符は一つだけだからいけなくもない気がするよ。曹操軍を支援する符も一つなんだよな。なら互角かなと思わせて。余裕で殲滅していく関連さん。そうか、都市軍もあるわけね。こりゃダメだな。見事に殲滅されていく曹操軍を眺めつつ。死者が面会を望んでいます。うるさいな。返してほしいなら捕虜にならなければいいのに。攻めてきたり都市を攻略されるから捕虜になるわけだからね。綺麗に片付いたな。こっちはこっちで効果を攻めようとしてるんだけど。芝居の不占領を待とうかと思ったら、紅葉から援軍が出てきたな。知力100軍師の芝居がやられるのも困るから。戻すか。3つ中2つは取ったから問題ないとは思うしね。というわけで、効果攻めを開始。深夜の孫策はなぜか巨匠に向けて兵を出したよ。何の牽制にもならないんだけど。あっちはあっちで備えているしね。ちなみに今回緑さんが静かなのは、あんまり落葉に攻めてきてくれなくてね。一応は遊びに来るのを相手にしてるけど戦果はないから出番がないという状況。なんだかんだで第一陣が到着したね。そんな中第二形態。上司が受け止めているから大丈夫だとは思うけど。存在は大きいけど、致命的ではないかな。順調に弾き返しているしね。ここで効果攻略。セイラン芝生がなかなかの仕事をしたよ。工場兵器がセイラン一択になりつつあるからな。山道じゃなければという感じだけど。あ、シャマカに軽動衛がいる。凍結もいる。この三人がいれば都市一つ守れそうだね。なかなかの戦果で。あとは逃げられないといいけど。中精度落ちる前に逃げられたらどうしようもないからな。あとは殲滅しつつ、次どうするかだな。勢いで効果を攻めてしまったけど、この後のことは何も考えてないんだよね。勢いだけで攻めるとか。一応は前線の押し上げという効果はあるから。旅行から効果しな。それに曹操軍の深夜攻略の一部になるかなとも思ったし。不甲斐ない曹操軍を見てるのもって感じだからな。それなんだよね。この劉備が預かる。そろそろこの戦法もうざくなってきたな。次回以降なしにしようか。それがいい。ほぼ殲滅して終わりだな。次の準備を進めていかないとね。また曹操軍が深夜を攻めているけど。もう少し待ってくれたら孫策と関連は撃破してあげれたのに。そして中精度が下がる前に軽動衛に逃げられた。早すぎだよ。芝明と賃貸の仲良しコンビで迎撃していく。懸案からも地味に攻めてきてたりするんだよね。二人なら撃退は可能ぽいな。とここで賃貸が仕掛けていった。あれ、そんなに高かった。高いが低かった。こんなもんという感じかな。いざ尋常に勝負です。いざ尋常に勝負。突き合っていき、
厳しいか。ギリギリだった。武力差低いか何かあるとという感じだからね。このまま撃退できそうだな。何を思ったか序南から深夜に向けて進軍中。何かに怒りを覚えてね。よろしくお願いします。凍結投用成功。あとはシャマカを投用できたらだね。ここでシバアキラが核欲を捕獲。これはまた一人人徳の死が増えるかな。さらにシャマカも。こうなると軽動営に逃げられたのが悔やまれるよ。あいつの逃げ足には本当驚きだ。もう少しと思ったら迎撃してきた。あ、これはやばいかも。と思ったらなんとかなりそう。カンヌはやられてるけど。早いところ支援しないと。シバアキラを下げつつ、強運に支援させて。なんで逃げてったんだろ。カンヌ狙いだったとか。ダメそうと思ったら普通に撃退できた。負の占領具合はそこまであったんだけど。何事もなく、深夜攻撃開始。縁から曹操軍が攻めてきてるけど。今更感があるよね。それにあの程度じゃな。何事もなく深夜攻略。この攻略に苦労してた曹操軍とは。ほんとそれな。そして、普通にいる孫作さん。もう捕まり芸の世界かな。さっさと帰って一気打ち仕掛けてこいよ。捕虜はどんな具合で。軽動営は官僚はいるけど無視。軽動営はいないけど容疑はいる。ワンチャンあるかな。というわけで、勢いで深夜を攻略したところで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。